事だと、たわごとだと、何を言ってるんだと、お金がなきゃどうしようもないじゃないかと、お金がなかったら夢を叶えられないじゃないか、お金はめちゃめちゃ大事だと言って、この二宮金次郎ですね、二宮尊徳はいろんなところもうどうしようもなくて、もう借金まみれのコミュニティを次々と再生させたんですよね。